おなじみの地下鉄今里筋線、大阪メトロ今里筋線の板鹿野駅前であります、2号出入り口前ということになるんですが、ここからですね、南節の方の、ですね、歩いていきたいと思うんですが、実は一つの目的があって、大阪モノレールというとですね、台風の影響あるいは強風の影響でですね、一時運転を見合わせた時期もですね、台風の時期には目立つんですけれども、その板鹿の逆になるんですけれども、その、代替の公衆手段、いわゆる振り替え輸送のですね、経路を兼ねてですね、行ってみたいと思います。北江口住宅と北江口第二住宅の19号館を、左に見て、まずはですね、この板鹿の駅前のですね、春にはですね、桜がいっぱい咲く、隠れのですね、桜並木になるんですけれども、その、住宅街の道路沿いを進んでいくことになります。ちょうど板鹿の南口のバス停の方へと差し掛かってきました。ここから右の方へと曲がって、進んでいくことになります。で、道中でですね、左の方へ曲がってくるということになります。大阪シティバスが通る、道路沿いを、左の方へと曲がります。ちょっと暗いんですけれども、ベフ公園の方へと、入ってくることになります。ちょうどベフ公園の中へと入ってきました。右側の方に行くとちょっと暗いのでですね、明かりがついている、ところをですね、通っていくことにします。この周辺は言いますと、このようにですね、休憩場所があり、コンビ遊具、シーソー、ブランコ、そしてですね、健康遊具が置かれてやって、で右側の方には、滑り台、そして動物系の遊具があります。さらに奥へ進むとですね、ファミリーマートがですね、あるんですね。そしてここからは府道16号の大阪高槻線沿いを、ひたすら歩くことになります。ちょっと画面では見えにくいんですが、この宮摂津店に差し掛かるこの地点が600メートルになります。ちょうどですね、東海道新幹線も、動き出してきましたね。6時台に入ってきました。ちょうど今、東海道新幹線の、高架下をですね、通過している段階になります。普段であればですね、6時台はですね、明るい時間帯なんですが、今日はですね、2020年1月4日に歩いているだけに、この時期はですね、まだ、日の出の時間がですね、7時台ということで、まだ外がこのようにですね、暗い状態なんですね。板鹿の駅から歩き出して 1.05 キロ。ちょうどですね、ベフの交差点に差し掛かってきました。このベフの交差点はですね、大阪高槻線と府道147号線が、交差する地点となります。そしてその先を進むと、ダイキン工業のですね、グラウンドが見えてくることになります。手前にはアジフ交番があって、ゲートが見えてきましたが、ちょっと外は見えにくくて申し訳ないんですけれども、こちらが、ダイキン工業の淀川製作所のグラウンドになります。気温がですね、6度あるんですけれども、やはり今寒さがですね、伝わってくる印象ですね。この淀川グラウンドというと、毎年8月に、ダイキン盆踊り大会が行われているんですけれども、2019年は雨の影響によって、準備は進んでいたんですけれども、中止ということになってしまいまして、やはりですね、このような形でですね、イベントが中止になっていくのもですね、ちょっと残念かなという印象なんですけれども、ちょうどベフ南の、バス停ですね、差し掛かってきたことになります。そして、摂津方面にはファミリーマートがあります。すなわち、東ベフ3丁目の方向へ入っているということですね。右手の方を見ると、ダイキン工業のですね、工場の塔がですね、見えてくることもできますね。歩き出して 1.5 キロ、左手の方には、関大北陽高校の、セットグラウンドが見えてきました。そして右の方にですね、そのダイキン工業の、工業塔のですね、建物も見えています。
そして奥の方に行くと吉野家牛丼店、そしてトライアルですね、その建物もあります。この周辺は実はラーメン店が2つあってですね、こちらが来来亭、そしてですね寸胴屋というですねラーメン店もですねあるんですね。実はここは、以前は、サンクスと呼ばれるですね、コンビニだったんですけれども、今はラーメン店に生まれ変わっていて、この左側にトライアルが見えてきているんですが、その周辺にラーメン店がですね2店あるということなんですね。ちょうどこちらが、ダイキン工業与田川製作所の北門になります。そしてちょうど今米府東の、バス停を通過するということで、ちょうどこのようにですね警備員さんいらっしゃいましたので、ちょっと車線を変えてですね、進んでいるということになります。さらに右手の方に見ると三島浄水所のですね、姿も見ることができます。一つ屋の交差点が近づいてきている一つ屋三丁目のこの地点が2キロになります。そうするとですね、近畿自動車道中央環状線のですね、高架の、建物を、見ることができます。大阪高槻線と中央環状線が、交差する一つ屋の交差点に差し掛かってきました。その上をですね近畿自動車道、そして大阪モノレールのですね架線が見えてきていますけれども、ちょうど信号が赤になっていましたので、一つ屋三丁目付近のですね、右に回ってですね、向かうことになります。そうするとですね奥の方に、歩道橋が見えてきているんですけれども、そちらからでもですね、南摂津駅の方へと行くことができるんですね。ようやくですね明るさがですね、出してきたという印象なんですけれども、奥へ行くとですね鳥海和道の交差点があるんですが、この鳥海和道もですね中央環状線の中では、一つの渋滞ポイントになっていてですね、まあ今日は土曜日ということで、まあ、交通量は少なめなんですけれども、平日に至ってはですね非常に交通量が多くなる地点でもあります。そして、この地点まもなくで、2.5 キロということになります。右手の方にはこのように車のですねオークションのですね、店があるんですけれども、歩道橋に差し掛かってきました。こちらでエレベーターもあってですね、車椅子でも、利用することができます。そしてこのようにですね、スロープもあって、自転車でも行くことができます。正面にはこのように南摂津駅のですね、姿があるんですけれども、ちょうど南摂津駅歩道橋を歩いているということになります。今ちょうど近畿自動車道の高架下を通っているんですけれども、この歩道橋からですね、南摂津駅の方へと向かうことができます。今回は、改札前で、フィニッシュにしたいと思います。その歩道橋のある、エレベーター前の上からですねこのように、中心場がですね見えてきます。さあ南摂津駅の、改札に着きました。そのエレベーターのですね乗り場前にはですねこのように、レンタサイクルがあるんですね。1泊2日の利用で200円で、1日につき延滞料金としては300円かかるんですけども、このようにですね、レンタサイクルが置かれてあるということで、そして、このようにですね、広報設置のですねラックもあります。その、南摂津駅まで板鹿野駅から歩いてきたんですが、時間として31分20秒、距離にして 2.68 キロ、3575歩歩いて227キロカロリーの消費ということだったんですけれどもね、まあ、その門真市まででもですね250円、こちらから大阪空港までも500円、万博記念公園までも340円ということですね。まあどちらかといえば、まあ高額のですね、運賃がかかっているということなんですけれども、やはりですねこの摂津市内にある、まあ、重要な路線ということで、ここから、第二次方面、そして、京阪方面へとつながっている重要な路線の一つということなんですね。まあ、大阪モノレールはですねこの、台風の時期には強風などで運転をですね見合わせる場合もあるということで、まあ、
その、振り替え予想の手段として逆の方向になったんですけれども歩いてみました。伊高野駅前から南摂津駅前の改札までを歩いてきました。